おはよう、みーちゃん。どうも、皆さんこんにちは、ハガセブンです。はい、今日はですね、満を持してとある企画をやろうと思います。見てください、今渋谷に来てます。はい、渋谷来てます。何をするかというと、フリーハグ企画です。最近ですね、僕誹謗中傷アンチコメントすごいんですよ。不特定多数の、まあ、顔もよくわかんないなんかアニメアイコンからですね、めちゃくちゃ DM だったりコメント来るんですよ。僕はもう本当に心底傷ついております。顔もわからない人からたくさんコメントもらって傷ついてます。どうにかしてこの傷を癒したいんですよ。じゃあどうすればいいかなって考えたら、もうフリーハグしかねえと。不特定多数のいろんな人から愛を受け止めないと、僕はもうこの傷ついた心もう癒せないんですよ。だから渋谷でフリーハグ企画やります。で、ね、ただね、こうやってなんかハグしようよって言ってもみんな来ないんですよ、絶対。だから看板みたいなのをちょっと作ってきました。誹謗中傷ばかりで人を本気で信じることができません。いつもどこかで孤独を感じています。人を信じたい。もしあなたも同じ気持ちならハグをしてくれませんか。28歳無職ハガセブンと、これをね読んでもらって、でハグしてもいいよっていう方にはね、ちょっと僕に愛を分けてほしい。本当にちょっと緊張もするけども、みんな僕のことを癒してくれるということを信じてます。じゃあやっていこう。後ろでちょっとめちゃくちゃ戦争について語ってるけど、愛を感じますよ。本当嬉しい。こんな雨だったんですよ。そう、さっきまで雨でめちゃくちゃ人も少なかったし心配だったんですけど、気づいたらね、もうこんな周りにたくさん人がいて、もうちょっとね愛を受け止めたいから続けよう。だけで豆を感じて、なんか筋肉を感じるんですよ。これはアイマスクしてても分かる。本当に頑張ってますね。ちなみに学生さんですか。そうです。あ、本当にありがとう。僕アンチに負けずに頑張るよ。頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。大阪から来たの。はい、大阪来ました。大阪からありがとう。ありがとうございます。愛を感じます。ありがとうございます。誰かわからないけど見えないけど愛を感じます。あ、写真。あ、ちっちゃいね。ありがとう。ドローン。
ありがとう。ありがとうございます。好きな。おお、すごい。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 19歳、18歳、あ、はい、ということでお疲れ様でした。いや、人生初っていうか、まあ、YouTube やってて今までずっとやってこなかったんですけど、フリーハグ企画ですね、今日初めてやったんですけど、まさかこんなに人が集まってくれるとは、ハグができるとは思ってなかったんですよ。やっぱり僕家出た時横浜雨降ってて、で今渋谷も降ってるんですよ。で土平日だし、雨も降ってるし、今日人集まらないんじゃないかなと思って、正直言うと土曜日にリスケしようかなってちょっと一瞬考えたんですけど、ちょっと勇気を振り絞ってやってみました。そしたらね、めちゃくちゃ人来てくれて、ちゃんとこうやって書いた回もありました。不特定多数のね、人からアンチ攻撃だったり誹謗中傷されるわけですよ。で僕の心はもう本当疲れてしまった、疲弊してしまった。だけど不特定多数の、顔もわからないような人から受けたダメージっていうのは、顔もわからない人からのハグでしか癒されないんですよ。今回はそれをすごい感じました。この動画がもし好評だったら、またいろんなね、場所で各地でフリーハグやってみようかなと思っています。ハグしてくれた人たち、みんなありがとう。じゃあ今回はこれで終わります。バイバイ。